で山田浩太選手に注目が、ね、やはりどの相手も、まあ、警戒が強くなってきているのでもう1枚ちょっと前線で新たなポイントを作りたいと。国分選手もボランチもできる選手でありますのでやはりボールをしっかりと握れるという意味じゃ山形の方が若干こうまさはあるのかななんて感じがしますけどね。前半スタートです。南に出し入れしてから山形組で、ね、でボールを保持している山形はその山口のさあ上か梅木1対1か梅木梅木外れました。いましたけどね、はい、ここまでの時間帯ここのオファールだと思います。しっかり奪ってから運びます。中原くさび打ち込んで山田匠から山田浩太に来た。山田浩太折り返し林先制山形。だところですね。こう丁寧なパスちょっとしかない隙間でしたけども、はい、あとはまあゴールに目線を置きながらもゴールキーパーとディフェンスラインのところに速いボール打って、まあ、あとはもうストライカー見たザ・ストライカーっていう、こう入り方ですよね最後ボールに対してはね。前半終了です。山形対山口前半終わって1対0山形がリードしています。後半スタートです。山崎からサイドに張ったのは半田。中くさび入れて山田浩太、山田浩太シュートだ。国部半田フリーでのクロスになる。折り返し山田浩太折り返し枠を叩きました。で入らないだけじゃなくて逆にその縦パスを入れるところが相手の攻撃の半田から斜めのくさび渡辺が出てきます。しかし結果として入れ替わってさあ山田浩太から左加藤スピードがあります。中木の加藤、加藤折り返しかシュートだ。追加点山形。足元もしくは股の間かなっていうのを狙ったシュートだと思うんですけど、はい、それ以上に大きかったのは攻守入れ替わった時の山田浩太選手の、はい、この加藤選手へ送るタイミングですよね、とパスのスピード。大外か山崎軌道を走らせます。中ルディーニャ山形リーグ2試合ぶりの勝利。